ポチッとな。次の吸い気で右足空高く持ち上げていきましょう。吐きながら足のつま先下へ回し下ろして膝を胸にぐーっと近づけていきます。吸って伸びて吐いて下ろしましょう。膝を胸に近づけていきます。吸って大きく伸ばします。はい、手と手の間に下ろしましょう。右手を右足の内側に入れて左手を空へ持ち上げていきます。左手耳の横まで伸ばしてそのまま左の指先を下から上に回しましょう。吐いて下ろし、吸って開いて上、吐いて下ろし、吸って上、一度吐いて下ろしていきます。右手左手とマットへついたら次に右の肩下に一つ下げましょう。次に右手をマットから離してももの下から背中に回します。チャレンジですよ。次に左手を背中の後ろに回し右手首をつかみます。お顔は左の横向けておきますよ。呼吸吸って吐いて吸って吐いて、目線を床へ下ろし腕を解放します。両手を一度マットへ下ろしましょう。ここまで来たら後ろの足のつま先を正面に向けます。体も正面に、目線も正面に向けて、次に右肘左肘を大地へつきます。右足を一つ外側に揺らしましょう。お尻をなるべく下へ下ろして両手を大地につきます。お腹で息を吸って吐いて吸ってトカゲのポーズ、吐いて目線正面、両手を肩関節の下につき体を起こします。吸って見合い収縮プランク、チャトランゴ、手と足で体を支えます。アップドッグ、吐いてダウンドッグ、お尻斜め後ろに、両手でまたグーッとしましょう。お鼻から吸って吐いて吸って吐いて、目線手と手の間、両足前に歩かせていきます。目線斜め前、指先一本大地に触れて背中を伸ばし、吐いてお顔膝へ近づけていきましょう。膝を緩めて指先下から上へ伸びていきます。気持ちよく息を吸って今日の空に感謝、両手合掌胸の真ん中へ、吸いながら指先下から上、両手横から下ろしていきましょう。足の横、指先軽く大地へ触れて目線上、吐いてお顔膝に、両足奥後ろ、ダウン、左足を吸いながら足のつま先空へ持ち上げていきましょう。
吐く息で左足回し下ろして膝を胸に近づけます。吸って左足を大きく高く持ち上げて、吐いて膝を胸に、最後大きく吸って伸ばしましょう。吐く息で左足や手と手の間、前の膝を曲げていきます。それでは左手を左足の内側に引き入れて、左足一つ外側に置いておきましょう。後ろの足のつま先を外側に向けて、両足の裏をしっかり大地に合わせておきます。次に右腕を空へ高く持ち上げましょう。胸を大きく開いて、吸いながら耳の横を、そのまま指先下へ下ろし、後ろから空高く、吐いて肩を大きく回しましょう。吸って上、吐いて下ろし、最後大きく伸ばします。吸って空、吐いて右手マットへ下ろしたら、左の肩を一つ下ろしましょう。ここからチャレンジポーズいきます。左手をももの下から背中の後ろに回し、右手を背中の後ろから、右で左の手首を掴んでいきます。目線横もしくは空、吐いて吸って吐いて吸って、頑張って、目線を大地下ろしましょう。両手を解放して、左足の内側に置いたら、そのままエルボー、両手を大地に合わせて、目線正面です。肩が首にかぶさらないように気をつけます。肩を後ろへ引いて、首長く、後ろの足をつま先を正面に向けて、右のももの付け根気持ちよく伸ばしましょう。もう一呼吸、吐いて、では両手を肩の下について上半身を起こします。左足後ろ、ブラッ、お腹の力使って、吐いてちゃったら吸ってアップドッグ、ダウンドッグ。体温まってきましたか？手のひらでグーッと押しましょう。ハムストリングスの伸びを感じて、腕と背中の伸びを感じてから、足の裏、ももの裏、ふくらはぎ、かかとを一つマットへ近づけましょう。それでは目線、手と手の間に向けて、両足前、指先一本軽く大地に触れて、目線斜め前へ息吸って、吐いておこう。深く吸いながら、指先下から上に持ち上げていきましょう。高く腕を引き上げ、吐いて入れて、両手を腰骨に添えて、一度呼吸を合わせ、お水取られる方はお水を取りましょう。では準備が整った方から、次は令和的なアーサナに行きます。令和的なアーサナ、なんだろう、それでは両足を腰幅に開いて、右足の裏に体重を乗せて、左足を腰に、両手で足首をつかみ、ももの内側に足の裏を添えましょう。難しい方はふくらはぎの内側、もしくは足首の横、大丈夫な方はももの内側か、足のつま先をももの付け根の上に乗せていきます。両手胸と真ん中で足を、目線を一定集中させます。
レイ、レイ、ワノレイ。お鼻から息吸って、吐いて、吸って、吐いて。両手を腰に添えて、右足、左足を下ろしましょう。ね、でいいでしょ。じゃあ反対いきましょうね。バランスとって反対もやりますよ。きれい。右足の裏に体重を乗せて、あれ反対、みんなこっちか。左足の裏に体重を乗せて、右足を持ち上げて、ももの付け根に足を置いていきます。両手を横に広げ、レイワのレイ、息吸って吐いて、もう一回吸って吐いて、両手を腰に添えて足を下ろしましょう。頑張った足をブラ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 。皆さんお付き合いいただきありがとうございます。それでは元の位置に戻って、次に指先下から上、吐いて指先遠くを通って足で目線斜め前、吐いてお顔膝に近づけます。両足を大きく一歩後ろ、ラウンド、両手で内地をして、お尻斜め後ろ、かかとを体重近づけて、右足を吸いながら空へ持ち上げます。吐いて下へ下ろしながら、右の足のつま先内側に引き入れて、左の膝を下ろし、左足を後ろへ伸ばして、両手で大地を押して胸を起こしてみましょう。目線を前から後ろに運び、お尻からまっすぐ左足が伸びているのを確認して、目線を前に、吸って胸を上に引き上げます。吐いて肘をつき、両手がシュー、頭の力を抜きます。吸って、吐いて、吸って、はい、最後に吸って、吐いて、吸って、目線正面、両手を解放して大地へ突き、肩関節の下にいた両手をついて体を起こしていきます。右の膝を中央に一つ運ばせましょう。右のお尻をどしっと大地について、目線を前から後ろに運んでいきます。左の足のつま先を持ち上げ、左手でキャッチ。息を吐きながら、足のつま先を自分の体に引き寄せながら、左の腕の肘の裏側で足のつま先をキャッチします。そうです。では右手を大地から離して頭の後ろへ、そのまま両手を合わせていきます。目線を正面から斜め上に引き上げていきましょう。背中を引き締めてお腹を伸ばします。吸い気で目線を斜め上、吐いて、吸い気で後ろの足をつま先で自分の上半身を一つ後ろに引いてあげましょう。吐いて、では頭の後ろで両手、握っている手を解放して、右手を前に、そのまま手のひらを体の前で合掌させていきます。
それではカメラマンさん、皆さんの左の横からお写真をお願いします。両手合掌、レイワー様です。息を吸って吐いて、吸って吐いて、両手を解放しながら目線を正面に向けて、後ろの足のつま先を解放します。両手体の手前について、体を正面に向かわせて、後ろの足のつま先を立てましょう。膝を持ち上げて、できた空間の中で右足後ろラウンド、使った腰を伸ばします。吸って吐いて、吸って最後吐いて、次の吸い切り反対の足いきましょう。左の足を大きく持ち上げます。吐きながら足を回し下ろし、足のつま先内側に引き入れたら、後ろの膝をついて後ろへしっかり伸ばしましょう。目線を前から後ろに運ばせて、お尻からまっすぐ伸びているかチェックします。そのまま左のお尻をどしっとつき、後ろの足のつま先を持ち上げて、肘の裏側でキャッチ。足のつま先を体にぐんと引き寄せておきましょう。左手を床から、大地から持ち上げて、頭の後ろで両手を組みます。線を斜め上に引き上げましょう。吐いて、吸って後ろの足をつま先、自分の上体一つ後ろに吐いて、吸って、それでは頭の後ろで組んでいる手を解放させて、今度は前、両手を胸の真ん中で合掌、吸って吐いて、吸って吐いて、では手と足を解放させて、両手を体の手前に突き、目線を正面に向けましょう。後ろの足をつま先を立て、膝を持ち上げ、左足を後ろに倒す。腰を伸ばします。両手でも体調をしっかり起きて、伸びて、目線手と手の間に向けて、両足のつま先を後ろから押して、体をスライド前にアップドッグ。膝をついて、お尻をかかとの上、チャイルドポーン。呼吸を整えます。しっかり息を吐いて、では次の吸い切り、背中の真ん中から起き上がっていきましょう。ゆっくり起き上がって、お尻を足の上から横へ揺らし、足を前に伸ばして、お水を取って、ここからシャワーサウナに入っていきます。ではこのままシャワーサウナに入っていきますが、体が冷えないようにしっかり防寒をして、この広い空をみんなで仰ぎながら起動しましょう。大丈夫ですか？それでは準備が整った方から、仰向けに転がっていきます。仰向けになったら、
肩甲骨を内側に引き寄せて、肩の端と端を大地へ近づけていきます。Bring your shoulder away from the midline. Bring your two shoulders. 手のひらを空へ向けて。Turn your palms up. やばいことが。今日この瞬間を楽しみましょう。Enjoy this moment. これまでのいろんなこと、嫌なこと、悲しかったこと、すべてこの場所に置いていきます。起きた時には新しい自分として目覚めていきましょう。それでは極上のシャバーサナを楽しんでください。Please enjoy the best Shavasana.
れはまぶたを閉じたまま一つ大きな呼吸をしましょう。Take one deep breath。両手のひらをぐーっと握ります。ふわーっと解いて、両足もぐーっと握り、ふわーっと力みをほどきます。両手のひらを胸の前で重ね合わせましょう。お鼻から息を吸って、生きてるという感覚、今ここで皆さんとこの時代を一緒に生きてる喜びを感じます。両膝を立てましょう。両膝を胸の中心に、両手で足を大きく抱えて、両膝を自分の体にぐっと引き寄せていきます。吐いて、そのまま体を右側へ倒しましょう。一度呼吸深く吐いて、上の手のひらで大地をして、ゆっくり起き上がってきます。体を正面に向けて、体を捉えることを一度手のひらを胸の中央にそのままこすり合わせましょう。手のひらを温めるようにして、心と体の静かな場所を探していきます。その手のひらを頭の上に置きましょう。両手を膝の上に置いて、目を開き、それではこの1時間のヨガ、皆さんと呼吸と体を合わせられて本当に心から感謝しています。また令和を迎えて初の神宮内ヨガを皆さんと一緒にできて、とっても嬉しいです。今日空が雨が降りましたけど、この神宮ナイトヨガの始まる前にやりました。そしてこの神宮球場の上には雲がかかってなかったそうです。ここだけぽっかり雲がかかってませんでした。皆さんが今座っている場所の芝生もほとんど濡れてません。不思議ですよね。私は今日皆さんとヨガができることを心から信じてました。信じれない自分よりも信じる自分の方を私は大切にしたいと思います。そして
自分らしく生きていくっていうことを私は皆さんにヨガを通じて伝えたいです。自分らしく生きることで誰かのためになる、自分らしい仕事をすることで誰かのためになる、皆さんに少しでも今の生活の中でストレスがあるのであれば、そのストレスを軽減する方法を考えてみてください。今頑張っていることが自分の体に何か負担があったりストレスがあったりするのであれば、それが本当に自分に大事なことなのか一度考えてみてほしいです。自分の考えていることがこの世界のためにいいことであれば、それはおのずと叶えられていきます。自分を信じて素直に人に媚びず、みんなで一緒にこの令和を楽しみながら頑張っていきましょう。今日はありがとうございました。ありがとうございます。皆さんあったかくしてくださいね。のぶえ先生お願いします。せーの、わっ、さいちゃんお願いします。せーの、がん、まくさんお願いします。ねん、最後にまいちゃん、えりちゃんお願いします。私のスタジオのロゴマークアットヨガライフ府中というマークなんですけれども、皆さんでこれレイワカンネン、おめでとうございます。ありがとうございます。それでは重いので一度下げていただいて、じゃあ昭和を代表する曲を一曲ワンフレーズ歌いたいなと思ってるんですが、どうも歌えない、やめとく歌いましょう。結構ね、寒くて震えててね。皆さん、上を向いて歩こうっていう曲知ってます？知ってるね。で、皆さんでワンフレーズ歌う部分を私が少し歌います。覚えてください。上を向いて歩こう、涙がこぼれないように思い出す人無ナイトの夜。はい、リオちゃん大好き、みんな大好き。ふうた、ふうた、ありがとうございます。ありがとうございました。
いて。